今日は富士川にいつものよりハゼ釣りにやってきてます。でですね、今日は中でがいません。よろしく頼む。群れをはぐれて夢を加えた、それが最後になる気がしたんだ。獣は結構いいサイズが中人に伸ばしちゃった。巻いた、それが最後になる気がしたんだ。いやー、これ抜けっかな。不確かな夢から得る